どうもー。はい、ですね、あの勝手に動画撮ってるんで気にせずあのこれお客さんから今いただきました。ありがとうございます。はい、いただきます。はい、みんなでちょっといただいております。いただきます。なんか大阪からですね、うち僕の塾生さんが大阪から来て会えませんかっていうことで今会ってちょっとアドバイスしてたんですけど、うまいな。美味しいです。でちょっとねびっくりしたことがあってちょっとシェアしようかなと思うんですけど、まあその、まあ、塾に入っていただいたその女性の方なんですけど、まあその最初の質問内容が、吉田さんと何やったらいいかわからないんですと、何からやっていいか私わからないんです。まあ女性のね、年齢が50過ぎてる方なんですけど、吉田さん何やったらいいかわからないんです。ああそうですかと、まあよくあるあるパターン来たかと。あ、そうなんですか。じゃあ今何やられてるんですかっつって、あ、メルマガやってます。あ、そうなんですね。じゃあメルマガで、じゃあどうやってお金を稼いでいくか分かりますか。んー、ちょっと ASP とかなんか登録したんですけど、あ、そうなんですね。じゃあメルマガでどういう情報を発信していくんですか。なんかその旬のネタとか配信して、で、それで、みたいな。あ、なるほど、旬のネタね。と、じゃあ旬のネタを配信してどうやってマネタイズするんですか。あの楽天のアフリエイトとか、なるほど、じゃあ質問していいですかみたいな。じゃあその旬のネタのなんかその書いたやつを自分が受け取って楽天の商品買いますかって聞いたんですよ。多分買わないですねって。え、じゃあそれと自分買わないのにどうやって売るんですかみたいなって話今向こうになってったんですけど、で、あのまあいろいろとね相談を受けてて、で、じゃあ今具体的に何やってるんですかみたいなことを、まあメルマガやってるんですが他にもなんか聞いたんですよ。そしたら今までに、なんかその今まで何買いましたかみたいな聞いたんですけど、まずアドセンスで稼ぐ方法の塾30万、あと転売の、塾ノウハウ50万、メルマガで稼ぐノウハウ50万、トータルですね130万ぐらい使ってるんですね。で僕聞いたんですよ。あ、なるほどと、結構買ってますねと、130万ね。でじゃあ最初の話に戻るんですけど、何やったらいいかわからないっていう質問だったんですけど、これ3個買ってますよねと。みたいな。何やっていいかわからないっていう質問だったんだけど、3個買ってますやんと。これなんでやってないんですかみたいな。いや、何やっていいかわからないっていう質問に対して、まあその塾をね、30万と50万と50万払ってるわけじゃないですか。やること買ってるじゃないですか。なんでやねんと、自分。なんでですかみたいな。そしたら、なんかいや、ちょっと初心者でなんかちょっと難しくて、みたいな。言ってるわけですよ。ね。じゃあちょっと質問していいですかみたいな。あのじゃあオリンピック選手も基本練習しますやんと。オリンピック選手も基本練習するのに、初心者が基本練習せずにどうやってこう稼げるんですかみたいなね。って話じゃないですか。イチロー選手でさえ準備運動します。初心者の人が準備運動というかね、その初歩的なことをこうやらずにどうやっていくんだって話で、いや、そこができないんです。いや、そこせんと無理やろっていう。まあ、でまあ、いろいろとこうお話ししまして。で、なんか直近だと、その、まあ、メルマガをやってると。で、メルマガやってて、じゃあメルマガやるのに何が一番大事ですかって僕聞いたんですね。メルマガ、あ、今日、そう、今日、なんで大阪から東京に来たかっていうと、そのメルマガの書き方の勉強会、その50万の塾の勉強会があったらしいんですよ。なるほどと。じゃあ今日、その勉強会に参加するために来たんですね、と。うん、で、内容どうでした？いやー、ちょっと難しいですね、と。あ、そうですよね。メルマガ書くの難しいですよね、と。じゃあリスト今どれぐらいあるんですかって聞いたんですよ。ゼロですと。ちょっと待ってくださいと。リストゼロでメルマガの書き方を勉強してメルマガ書けるようになってもリストゼロですよね。どうやってお金稼ぐんですかって話じゃないですか。ちょっと待てよと。いや、確かにメルマガの書き方を勉強するのは大事だけど、もっと大事なところが集客やんと。いや、リスト数ゼロでメルマガ書けたとしてもどうやってメルマガで稼ぐのって話ですよね。だからまあそのリストを取る集客が一番大事ですよと。じゃあ集客するために今何かやられてますかって。そうですね。マグゾーに無料レポートを1個登録しましたと。あ、なるほどと。じゃあそこからリスト取れてるんですかと。ゼロですと。おいと。じゃあ100歩譲って、じゃあ、
もしそのリストを取るんであるならば、今まあ無料レポートを作ってるんだったら、無料レポートを1個作れたっていうことは、1個作れた、登録できたっていうことは、もう1個作ってもいいじゃないですか。それは無料レポートっていうのは自分で作ったんですかって聞いたら、いや、その無料レポートっていうのはその50万の塾の特典でなんかその使っていいよっていう無料レポートです。なんだ、自分で作ってないんじゃんみたいな、ね、なんかもうね、ぐちゃぐちゃで大丈夫かなみたいなね。で、いろいろとこうお話ししてんで、なんかその3ヶ月、なんか半年以内にお金を稼ぎたいみたいな、いや、私すぐ速金でお金稼ぎたいんですよとかいう話だったんですよ。いや、だったら速金だったら転売がいいんじゃないですかって聞いたんですね。速金だったら転売じゃいいじゃないですかと。で、実際に転売の塾50万も払ってるわけですからね、転売やればいいじゃないですかと。50万払って塾入ってますよねと。転売やればいいじゃないですか。いや、転売だと、お金がかかるじゃないですかと。仕入れ資金がありますよねって言ったんですね。いや、ちょっと考えてみなさいと。大阪から新幹線来て今日も泊まりますよねと。4万ぐらいかかりませんと。いや、お金あるやんないですかってみたいな、ね、なんかその話の矛盾にどんどん僕が切り込んでって、いや、お金ない言うてるのに大阪から新幹線に来て今日も泊まるわけですよね。いや、4万あったら仕入れできますよ。で、まあこのね、僕これをもらった時も突っ込んだんですけど、いや、お土産買うお金あるやないですかみたいな、ね、いや、ありがたいですよ、確かにこれありがたいんですけど、お金ありますよねみたいな。いやー、ちょっとびっくりしましたね。で、まあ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 、あと、まあ、最終的にどういうふうな結論になったかっていうと、結局その何をやればいいかではなくて、やらないことを決めましょうっていう最初着地、まず転売、速金で稼ぎたいっていうので転売やってくださいっていう話をしたんですね。僕のドリアカの塾の方にも転売ノウハウ入ってるし、自分も転売の塾、他の塾にも入ってるし、じゃあそこの塾のノウハウとうちの塾のノウハウの転売ノウハウあるわけだから、それやりましょうっていうことをお話ししました。で、なんか今 Facebook とかをその集客用になんか1日1投稿とかしてるらしいんですけど、いや、あの Facebook 超めんどくさいですよねみたいなコメント返ししてと、 Facebook やめてくださいみたいな、まあ、結論最後はやることは転売って決めて、やらないことは Facebook のアプリを消すとだって Facebook 聞いたんですね。 Facebook 見ててお金稼げてるんですかと。いや、稼げてないですね、時間だけ取られちゃっ て結構ね、ほとんどの人がそのまあ、まず何をやっていいかわからないっていう部分もあるんですけど、そのなんかね、無駄なことやってるというか、そのやらないことを決めるって結構大事で、いっぱい選択ってあるじゃないですか。ただやらないことを決めていくと一つに絞れるんで、そう、まあ、今回一つにね、転売やりましょうって話に落ち着きましたけど、なんかね、みんなそのいろんな情報に、この人も結局130万払ってて未だに分かんないですよね。130万ですよ。だ、ぶっちゃけ言うと130あればね。で、このちょっとね、買う順番まで詳しく聞いてなかったんですけど、まずアドセンスで稼ぐ方法の30万払って転売買ってメルマガ買ったのかな、ちょっと分かんないですけど、ま、結論130払ってるわけじゃないですか。ということは転売で仕入れる資金ありますやんって話ですね。だから、やらないことを決めるって結構大事で、これも6月の18日のセミナーでも言いましたけど、虫眼鏡じゃないですけど、一つをやっぱ集中してやらないとダメだよっていうことで、なんで一つに集中できないのかっていうと、やることが多すぎるんですよ、選択が。で、例えばFacebook 見ないでください、もう今日から見ないでください、アプリ消してくださいって言った理由としても、結局 Facebook 見るとこれが儲かるよ、あれがいいよとか、これがいいよっていう、また情報の渦に巻き込まれちゃうわけですよ。だけど Facebook を見ないっていうふうにすれば、やることが決まってれば見ないから、情報が入ってこないから、それやるしかないじゃないですか。でもこれをやりながらまた Facebook 見ると、これをやってるんですよ、やるって決めたとしてもまた Facebook 見ると、他の人がこれがいい、ああだこうだって、また情報入ってくるじゃないですか。だからブレるんですよ。だから1個やるって決めたら、それしかやらなければいいんですよ。だから1個やるって決めたら、それやる、ただそれだけなんですね。でほとんどの人はこれもやりつつ、こっちの情報も取ろうとしてるから、ブレるし、だからね、一つに決めてやりましょう。で、僕ね、 YouTube の動画こうやって撮ってますけど、他の人のほとんど見てないですからね、僕は。ただまあ見るとしたら、リサーチで見るぐらいです。見る理由はリサーチね、自分の動画に生かすために見るっていう。
勉強とかないです。自分がやるために見るぐらいです、ね、だから他の人のメルマガとか見ないですよ。で今僕ステップメール書いてるんですけど、他の人のメルマガも僕一切見ないですね。今他の人のメルマガ一切見ないですね。ただ今僕が自分でステップメール書くってなった時に見てます、他の人の参考に。だから見方が違うんですよ。自分がやるために見るんですよ。だから本の読み方もそうなんですけど、ほとんどの人が本読むために買うじゃないですか。僕は本を読むために本買わないですからね。ほとんどの人は本を読むために買うんですけど、僕は本を読むために買わないんですよ。使うために買うんですね。要は自分がなんか発信する、はい、しました、はい、自分が何かこう発信するとかそういう時に必要な、あ、大丈夫です大丈夫です大丈夫です。そういう時にその辞書代わりとして使うために本買うんで、うん、だそのね目的ですよね、うん、目的ちょっとね、その目的何を使うかっていう目的に関しても変えた方がいいんじゃないかなというところです、はい、今ちょっとねこれから打ち合わせ入りそうなんで、終わりたいと思います。以上です。打ち合わせなんでね。